和歌山県道23号五号湯浅線は、和歌山県五号市から有田郡湯浅町に至る県道である。起点は五号市となっているが、五号市内には、和歌山県道23号の標識は見当たらない。日高町大浅萩原でも和歌山県道176号、遺跡五号線と重複しているが、標識は和歌山県道176号のものしかない。 和歌山県道176号と重複する区間から、節関峠を越える道は、国道42号の明治期の旧道に相当する。旧道には、レンガのトンネル口を持つトンネルがある。ほとんどがカーブと狭い道の続く道路となっている。由良町あ古付近からは二車線道となり、町が一地の間を通って、入り時の交差点で、再び国道42号と接続している。その後、 道長門前で国道42号から分かれ、道長稲方面へのトンネルを抜け交差点を右折すると、海岸付近までバイパスが整備されており、旧道と合流してからも2車線で、海岸沿いを広川町まで進むことができる。一方旧道は、トンネル付近の交差点を直進し、衣生で県道24号5号揺らせんと、重複した後、海岸付近で、 バイパスと合流するまで協路となっている。広川町や湯浅町の間違い地は民家が連端しているため、再び狭い道となっている。国道42号との終点付近は2車線整備が完了している。和歌山県道23号5号湯浅線。ありがとうございます。